僕はすっかり感心して何度もうなずきました。実は僕も一人こっちだったから。僕もそんな窓欲しいな。踊り上がりました。さっきぼんやりと思い出していたあの女の子、昔大好きだった、今はもう決して会うことのできない初恋の女の子だった。ねえ、指を覚めるっていいことでしょ。素敵なことだね。止まらなくなっちゃう。